パーチャマでございます。本日は9月7日、夕方4時です。はい、2時間後にワールドカップアジア最終予選対中国戦、日本対中国戦が行われるんですけど、まあ、今から動画撮っとかなきゃ間に合わないということで撮ってるんですが、これに絡めた動画を撮りたいということで、ウーレー、中国のエースウーレーが日本をボコボコにしばいたということを聞いてます。まあ、2時間前なんで予想で出してますけど、だそのウーレーがどんだけ強いのか、僕は散々言ってきました。ウーレー最強だと。だからね、このアジア最終予選、中国と一緒のグループになった時に、あ、終わったなと、ワールドカップの夢絶たれたなって思ってたんですけど、みんななかなか気づかなかった。だからもう今日ね、もう驚愕してると思う、みんなウーレーのやばさに。そこでやっぱりね、ウーレー強いんだぞっていうのね、今日もう一度見せたいということで、ウーレーを使った試合をやりたいと思います。ウーレーちゃんどこだ。ウーレーちゃんはどういう顔してたっけ。確か総合値95ぐらいあったんじゃないかな。さすがにそんなないか。あれ、ウーレーちゃんどこ。あれ、いるよね。え、ウーレーちゃんどこ。いないんだけど、消えたな。もう嫌になって試合出れないから移籍しちゃってた。移籍しちゃってんのかな、これ。あれ、ウーレーちゃんどこ行ったの、マジで。あ、いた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 、ウーレイ。まあ、ブラちゃんかケインちゃんか、ちょっとケインちゃんお休みしましょう。ウーレイちゃん、まあ、多分ね、ほら見て、19試合22ゴール12アシストだよ。この能力、スピード98、フォワードじゃない気するな。で、逆足さんさんで、ワンタッチパス、ワンタッチシュート、フォワードの方がいいのかな。まあ、フォワードこれで、まあ、こんなんでもいいし、まあ、ウーレイちゃん、ウーレイちゃんとりあえずね、活躍させますんで、ぜひ試合をご覧あれというところでございます。まあ本当にね、去年とかだと10試合で40ゴールぐらい決めてたんですよ、確か。あ、10試合嘘かもしんない。やばかったんだから。そのウーレ誰も信用しない、俺のこと。いっぱいね、俺はね、みんなに提供してきたはずです。2年前フリットが強い発見したのも僕ですし、最初に言ったのもルンメニが強い言ったのも僕です。まあ、僅差ほぼ、まあ、先に簡単に動画上げちゃったから先に言ったとも取れるんですけどね。その信頼を引っ提げて去年かな、バーン、ウーレー強いよ動画出しましたが、誰も使ってない。ルンメニゲとかフリットの時はもう大流行りした。もう今でもすごい流行ってる。ウーレー誰も使ってない。だから今日はちょっともう日本代表がね、多分もうウーレーにボコられてるでしょうし、さらにこの試合で、俺のこの今日ウイニングレブンで、ウーレイが大活躍、で活躍するんで、レート、ダブル A かい、ブルーバイオレース、ビオレス AC ミラーマッチだ。いきましょう、お願いしますということで、マジでかますから。ウーレイの妙技、まずね、ウーレイはもう瞬発力なの、フィジカルはないよ、フィジカルは76、だけどスピードと瞬発力。あとは、ワンタッチパス、ワンタッチシュート、そして逆足33、両足使えるっていう、そこのスピード感、それをね、みんなに見せていきたい。うわー、ケイン入れときゃよかったな。ウーレイちゃんはね、OMF の可能性もあるんだけど、まあ、ちょっと一回トップで使ってみるわ。全然あると思います。で、ウーレイちゃん、プレイエリア制限で、カウンターターゲットつけようかな。あ、AC ミランじゃん。カウンターターゲットはちょっと怪しいとこです、はっきり言って。俺ね、カウンターターゲット、もう信用してないです、僕。信用してないっていうか、今ね、もう、マンマークつけるの大流行りでしょ。で、マンマークつけられたら、カウンターターゲットの選手に、マンマークつけられたら、もう、キュイーンなのよ。もう、ピピピピーよ。で、パスやった瞬間、前に入られて、グーンみたいな。だったら、カウンターターゲットつけてないと、こんぐらい距離ある。まだ、まだプレイでいい。カウンターターゲットは本当にやめた方がいいです。まあ、この状況ではね、弱いわけじゃないけど、カウンターターゲット対策がなされているという感じですね。だから、あのカウンターターゲット外して、フォワードの、あの替えの枚数を増やす。あとは、カウンターターゲットを外すと、前から結構守備してくれるようになるんで、前プレはめていく。その辺は狙っていったらええんちゃうかなと思います。さあ、誇り高き、ジャマンチスターボンバーズ。スターティングラインナップ、一番下に光り輝くウー
レイの文字活躍させていきたいと思います。では試合が始まるおまじないしようと思いましたね。試合は始まってしまいましたということで、まあウレイちゃんの気合を見せてもらったら、もう正直みんな納得で、邪魔ごめんなって言うと思います。スマホに向かって邪魔ごめんなって泣きながら、俺たちが間違ってた、ウーレイ強かった、俺がねウーレイ強いっていう動画をね上げてたら、上げてね、みんなが大流行りし、ウーレイ強いっていうのを信じて使ってどんどん広げていったら、それがね日本代表とかにも届いて、今日の試合はなかった、まあ、まだ勝ったか負けたか分かりませんけど、ウーレイが活躍なのよ。ウーレイが活躍ってことだ、こら見ろと。あ、ウーレイ、ほらこれよ、ほらウーレイやばくない、決めへんのかい、パス点の方が、ウーレイのあのパス、あそこよウーレイ、ウーレイ、よしいいよ、前から、ほら前から、ただやっぱりこう追いかけ回して前からプレスは楽しいけど、こう行き過ぎちゃダメよ、中盤まで剥がされちゃったらキャインだからと。はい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 、これはお、ナイスナイスキャンボー、ここ蹴っちゃおうかなーみたいな、これまんまつけてるっぽいね、ここね。でここウーレイよ、あーちょ邪魔すんなよカカ、なんであんたは、ここやね。でここスピード乗ってる、あ無理か、いやカカなら、カカなら、ちょ後ろからグンなってたよ。物理演算システムはどうなっとんねん、あ上でしょ、これまずい、ワンビオッケーオッケー、てかやっぱ結局ねワンビババールが最強よ、ほらこれこれこんな感じになっちゃうの。今のはちょっとパスが厳しそうだったから、ほらこうやって、ね、余裕あるでしょ、ファンバセン、いや止まったな、ラインブレーカーじゃないからかな、あるのよファンバステンは、あれがもうキャイン、こらーって感じねえ、ほら中盤の守備がやばいな、中盤の守備無効化ボタン押されてるわ、これやばくね、あナイス、パブあパバール、お前よく頑張ったけどな、もうちょっと今やれたと思う、残せたと思う、やっぱ指先まで集中だ、ボールがちょっとキャイン、あああ、奥ないの、あ、ないか、はい、オッケーオッケー、あ、ファンバーファンバー、無理か、お、え、シュート今の謎のクロスか、裏する、変な軌道だったね、ちょっと待って、問題のここも怪しいな、なんか動き、ほら2人ついてるここに、ウーレイいいね、あー、これはダメなのよ、ウーレイのこれはダメだった、フィジカルないんだもん、オッケー、ただウーレイのね去年の良さはオフェ戦が低すぎた、それがなんか変な動きになってた、ウーレイ行っちゃうか、行っちゃうんじゃない、ああそこウーレイちゃんはさ、いいとこ出してたのに、ちょっと待って、はい出せる、出せ、もう一回もう一回もう一回、ウーレイにさ、なんとかつないでくれ、ウーレイに持たしたらもう全てが解決なんだから、ちょっとメガネかけるの忘れてたわ、この素敵なメガネ、スポンサー様の、あ、バツ押しちゃった、間違えて、OK、あ、来た、ワンビーワンビーウレイ、あ、違うんだよな、ウレイがだいぶ低いとこいたね、ちょっと無責任、あ、いいね、頑張れ、あ、ウレイ、あ、ちょっと誰についてるんだよ、マジでカーソルがむちゃくちゃじゃん、 OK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 、 よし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 、いいよ、ツーボラ違うよね、ワンボラだよね、いいね、ここライカーマジ神、あとオッケーオッケー、ビエラはあの CMF にしてます、ウレいいねいいね、でウレここでしょ、神惜しい、ほんとワンビサカうざい、大好きでもほんとにワンビサカうざいのよ、ちょっと待っていいよいいよ、ここの横パスは反応しなくていい、カカオッケーオッケーオッケー、あパバラ取れる取れる、でここウーレが開くのよ、ここ不思議とね、いやー遅かったなー今の、もうちょっと早め、ウーレよしよし、ウーレこの下がってる、ウーレがボランチの位置に、よしナイスナイス、ノファノファ、あファール、ちょっと待ってこれ蹴られる、横パス来る、オッケーオッケー、頼みます
頼ますよ。ちょっとウーレイちゃん4050でしばきたいのよ。俺ウーレイちゃんいるから1点も取られたくない。これね、壁飛ばすしかない、この距離は。はい、オッケー、完璧。誰？ラッシュちゃん。うわ、変なシュートやな、さっきからな。不思議なシュート。ちょっとやっぱ縦パス急ぎすぎてる感はあるんで。ここでしょ。なんかやっぱ相手のね、マークのつき方変なのよ。あ、ウレ、あ、ウレ、いや、ちょっとパスがねえ、ウレちゃん、あー、ウレフィジカルがないんだよな、ウレちゃん。ここはウレちゃん、ちょっとね、訪れたチャンスが悪かった。今のはウーレイちゃんができないやつ。これウレ、あ、よしよしよし、いいね。はい、ウーレイちゃん、そう、ここ出してもいいけど、でここウーレイちゃん、あ、惜しい、惜しいなあ。ウーレイちゃんじゃないこれ。でも戻ってくる、うん、ウーレイちゃん決めへんのこれ。マジか、ウレちゃん、あれこれ決めれなかったらもうこのゲーム決めれるとこないよね。あんなフリーで体勢もいい中、ニア一番強いニア、それ決めれなかったらウレちゃん、あ、これ、え、ナイスパス、ウレちゃんアシストで輝こう。パスちょいずれ、パスちょいずれだな、ウレちゃん。いいよいいよ、いいね。でもまあ岡崎た、あ、いいじゃん、ほらウレちゃんのプレス、これ、ウレちゃん走れ、来た、ウレちゃん、よっしゃ、ウレちゃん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 、誰も寄ってこない、みんなに嫌われてます、ウレちゃんは。おかしい、え、ウレちゃん大活躍で2点取れてるみたいなとこあるよ。ウレちゃんワンタッチが生きる、ワンタッチが生きる、ウレちゃん、あ、もう一回、あ、惜しい、バス転そこ出してほしいな。ウレイちゃん、今のイメージだとウレイちゃんにバス点出して、ウレイちゃんカカみたいな、カカ軍走ってたから、そこにウレイちゃんがシューってやるだけ、足をシューっていいんだけどね。試合はまあ勝ってる、ウレイちゃんまあまあの活躍。バス点がちょっと邪魔だな、もうフォーランド出しちゃうか。いやでもそしたらワンタッチパスおじさんが一人、ウレイちゃんしかいなくなっちゃうね。いけるか、今結構前半通用してた攻撃っていうのは割とワンタッチ目だったよね。いやでも俺ウーレイちゃんを信じるわ。ここでよ、ワンタッチパスで出せない状況でどうするか、ウーレイちゃんが背負ってキープするしかない。進化しろウーレイ、お前は前半いいプレーだった、お前らしい、ただお前はワールドカップに向けて進化していけね、背負ってフィジカルを高めていけ、高めていけ。あとはやっぱワンビちゃんが、ワンビちゃんじゃない、あ、いいよ、ホーランドちゃん、これ、はい、ここワンタッチ、ちょちょちょ、え、あれ、ウーレイちゃんのワンタッチも足りなくなった、ちょっと待って、劣化してるんじゃないの、ちょ、あ、劣化わかんで、劣化あかん、マジで劣化マジであかん、ちょっと今携帯鳴ってるか、うん、なんだろう、大阪からの電話です。大阪、誰だ、業者さんとか、なんか、なんかなんだろうけど。OK。あ、来た。ああ、惜しい。惜しいね、今のね。ワンチャン、あ、あ、ウレ？あ、お？もう、パスがゴミなんだよな。ウーレイちゃんがすぐ打てるパス。くれ。これ。これはこうでしょ。OK、OK、OK。一番いいやつ。一番いいやつ。ファールも取られないし、枚数減らしてる。はい、OK。これが神の守備。ウレ、ま、ちょっとウレのチェックが早くなってるわ、守備の。あ、ウレだっつって。これ こっちだね。そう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 。そうよ。ワンビ、ワンビいいね、いい。もう一回。これね、もうなんとか1点取ろうと、こう、ネバネバっこく、ネバネバっこくいってるよ。ここね、ここで1点取られたら、おしってなるから。ナイス、耐えなきゃいけない。あ、そのパスズレは終わっているよ、終わっている。いや、ワンビマジで神、ウレいける、あーくそホーランド、あれホーランド、あそこやっぱカウンターターゲット外したからあそこ走んないのかな。
走っていいとこだと思うけどね。ナイス。ワンビ噛みすぎない。もう逃げよう。はいはい。で下ここでしょ。で、あーパスがあかんのお前ら。オッケー、これちょっと落ち着かせて、そうそうそう。でディフェンス引っ張っての、あ、う、あ、いいね。ウーレが開けた。あー惜しい。ウーレが今さ下がったじゃん。今まであんなことしなかったわけで、前線で張ってたわけ、ちょっと下がったわけ。そこなんでだろうって思った。ウーレちゃんあれやる気なくしちゃったと思った。違うんだよね、ウーレが下がったことによってできたスペースを有効活用するもの。ルンメ逃げ、ウーレもう一回だな。トラップ、ああ惜しい。やっぱ大迫じゃないからな、後ろのからのボールめっちゃトラップするやんはできなかった。半端はあったってことやな、半端なくはなかった。オッケー、ウーレいける。遅いな。いやーちょっとちょっとちょっと、あるある、もう一回出すか。でウーレなんでだよマジで。なんでウーレ見てないの。奇襲、あこれでしょ。はい、ウーレ神パス。ウーレウーレ、やばマジで。ただやっぱ俺ウーレにもっと点を取らしたい。お前だったらやれるんだ、アシストも分かったと、アシストすごくできるのは分かったと。ベドベドか、ブラちゃんしかいないな。カッカー前に出す、いやどっちみちよね。カマビンガとネドベドでいっか。 ST できるよね。よし、あウーレよ一個下げ、あ意味ないか、フォワードがいないんだもん。やばくねマジで、無双してるよ。レートどんぐらいだっけ、そこそこの相手に。600だったっけ、 800？ 無双してるよこれ。そりゃ日本代表森保さん、あの天下の名将森保さんも男泣きですよ、ベンチで。申し訳ない、ね、まだ見てないけどね、まだ見てないんだけどさ、申し訳ない、あー俺がありつって、ウーレこんなやばかったんだつって、帰化させるべきだった。よしウーレ、だってなんかナイキアンバサダーとかにも選ばれてるかもね、うん、絶対にチャイナマネーが欲しくてだろうけど、ナイキアンバサダーみたいに選ばれてる、なんかロナウドとかさウーレイとか並びで写真とか撮ってるからね、チャイナマネーが欲しいだけなんだけどね。別にそれが選手としての評価ってわけじゃない。ナイスウーレイ、あここ抜けれるんじゃない。ウーレ無理か、オッケーオッケー、あいいね、もう一回、そうそうそう、ここ、あ、ウレ見えてんだよね、もう一回ウレ、オフかよ。Why？ なんでライカルドがここまで、おー前足が。この、ね、ま、前によこせって手を出すために、こうさ、その体勢を整えるために出した足がよ。普通の体勢だったらあれ、出てなかったの。だからライカルドちゃんがね、いかにこう、攻撃的な選手かっていうのが分かる。うわ、アブアブアブですよ。フセーフ、フセーフ、オッケー。ちょ待ってマジで、あと1点ウーレに取らしたい。オッケーオッケー。でここね、はい、パスヤバオだな。まあ、ワンタッチないけどもだね。待って、ここスライディングなんですわ、神ですわ。これがコンマ1ミリを争うと言われる茶間式パーフェクトディフェンス。ちょっと待って、あっウレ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 走れ。ウレね警戒してるね。はいはいはい、あワンタッチがここなのよ。あカマビンガー、ちょっと待って、あパーフェクト守備ねえ、パーフェクト、あいいね、カマウレカーソル買ったとこで、あ惜しい。 AI が優秀すぎる、キャンベルの、あもう終わりかな、終わり、いやワールドクラス、ワールドクラス、ワールドクラス、ウーレイ、ウーレイに勝利よ、ウーレイに勝利よ、ゼロでいこう、ゼロでいこう、ウーレイに勝利よ、ナイス、ワールドクラス、ワールドクラス、ウーレイ、終わり終わり、終わらせないね。ちょっと待って、あオッケーオッケーオッケー、はあワールドクラスウーレイ最強、その最強の名のもとに名を欲しいままにする男、皆さん
森保監督批判をやめて、相手が悪かった、ウーレイが強すぎた、それね、しょうがない、肝に銘じる、なんだもう、しょうがないです、前向いていきましょう、切り替えていきましょうね、日本代表2連敗、ウーレイのせいでキャインしちゃいましたけど、盛り上げていきましょうということでね、終わりにしたいと思います。ウーレイはやはり最強でございました。皆さんもぜひウーレイ眠ってる方いたらレベマにして使ってみてね。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。コメント、チャンネル登録よろしくお願いいたします。さようなら。パー。大好き。